はい、応用情報を一問解説していきます。LSI の故障メカニズムの一つである ES でエレクトロスタティックディスチャージ破壊の説明として適切なものはどれか。難しいかもしれませんが、このディスチャージの部分に注目してみると、ディスチャージですね。チャージをディス否定するっていう意味なので、チャージは充電ですよね。充電を否定するので放電っていう風に認識ができるので、答えは静電気放電というフレーズのある「う」が答えになります。はい、このようにわからない問題でも英単語にヒントが隠されているので、諦めずに問題解いていってください。以上です。